首里城火災で玉切れに一時。必ず復元します。全身全霊で取り組む、ガネットではない。内容はこちら。首里城火災で玉切れに一時が記者会見で今後の対応について言及したようです。では、記事の一部を引用しご紹介いたします。那覇市の首里城の正殿などが焼けた火災を受け、玉切れに一時は31日記者会見し、大変ショック。管理責任を負うものとしていかん、と述べた。県庁には、沖縄の心の拠り所を復元してほしい、という声が届いており、寄付を受け付ける口座を開設するよう準備しているという。玉城知事は再建について、必ず復元します。多くの皆様の力を貸していただきたい。全身全霊で取り組む、と明言。11月1日に首相官邸などを訪れ、協力を要請するという。今回ばかりは、玉切れに一陣を応援します。日本の宝、首里城を復元してください。では次に、ネットユーザーの声の一部を見てみましょう。まずはこちら。玉城知事、助けてお願い。首里城の復元を本当に本当に願っています。その募金活動があるなら募金もします。俺たちの首里城建て直してくれ。首里城建て直しに関しては右左関係なく、日本人すべてで支持しましょう。次はこちら。クラウドファンディングをやったら協力します。こういう時に、しれっと偽ファンディングとかやめてくださいね。次はこちら。国にお願いするのかな？どの面下げてするのかな？まあいいんだけどね。それはそれ、これはこれだろうから。今回ばかりはそれはそれ、これはこれですね。最後はこちら。頑張れ、沖縄県。日本政府も積極的に首里城復元に尽力してもらいたい。日本政府と沖縄県が一体となり、首里城復元に尽力してください。お願いいたします。結論。とにかく首里城復元のために、日本人全員で力を合わせましょう。しかし、なぜ首里城があそこまで燃えたのか。まずはその原因をつかまなければなりません。ご視聴いただき誠にありがとうございました。まだチャンネル登録がお済みでない方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録していただけますと、今後のチャンネル運営継続と、質向上のための励みになります。ぜひ、この機会に、チャンネル登録のほど、どうぞよろしくお願いいたします。